っぱ隠れファン勢ってあるよね。あー、あるかも。あれもしよ、熱い感じだね。トモタ君マジ嫌いなんだけど。劉備と関羽ですね、炎術を倒すために張飛をただ一人自分の城に残していくんですよ。で、張飛すごいお酒好きなの、兄者たちからお酒禁止だよと、俺たちがいる間はお酒飲むとダメだから、絶対お酒飲むな言われてたのに一人になったから一人になっちゃって、お酒飲みます。お酒を飲んで寝ている間に先ほど逃げてきた武将緑さんいますよね、城乗っ取られます。張飛痛恨のミス。痛恨すぎでしょ。痛恨のことじゃないよ。まさかあの緑にで報告します。張飛さんもちろん取られちった、はい、緑がまさかの起点で張飛だけ逃げてきたので、まあ、劉備さん、ご結婚されてるので、奥方とか緑の捕虜になっております、ね、これはやばいと。はい、これやばいですよね、これやばいとなるんで呂布強いしね。そう、劉備誰かに助けを求めます、誰？トータク違うよ、トータク死んだじゃん。トータク死んだじゃん。トータクもういないやつ。トータクいないの、はい、カンヌさん。いやいや、カンヌの元から仲間いる。朝鮮違うよ。誰よ。炎術戦った人誰？誰？曹操ですね。私たち名前は疎いので。さあ、ここで問題です。はい、そうそう、呂布を追い詰めるために取った行動は何でしょうか。城を水攻め、城を火攻め、城の中の兵糧を燃やす、城の中にいる重役を倒す。暗殺。暗殺、倒す。じゃあ火攻め。火攻め、答えは水攻めですね。はい、近くに川を氾濫させて城を水攻めさせます。どうやって氾濫させるの。近くに川あったんでそれをわざとせき止めて、へー、そう、はい、城の方に行かせるんですね。はい、そしたらどう思います、呂布さん。ふざけんなよ。ふざけんなよってなりますよね。世界最強の呂布だと思います。そうそう、いいよいいよ、乗ってきた乗ってきた。そう、自分の武力が使えないですよね。馬も使えなければ。そうだね、ね、ついに降伏します、呂布さん。あ、もうすいません。そうで、ここで面白いのが、曹操って能力主義の人なの。そう、俺たちの部下になるよ。そう、悪いやつでも自分の役に立つって思う人物は自分の部下にするんです。はあ、2人ならどうします。三国志史上最強のとこ呂布さん仲間にさせます。させる、させます。させる、させる、させない。いろいろ、いろいろ考えて。あ、裏切られるかも、ね、そう、裏切られるのかな。でも董卓のことさえ裏切ったやつは裏切ったからね。どうします。え、呂布を倒すか、呂布を倒すか、仲間にする。仲間にする。仲間にする。そうそう、主君殺しは認めません。董卓を殺したってことはいつかは自分も同じ目に遭うかもしれない、ね、っていうのが強いんで、呂布曹操に倒す。倒されちゃうんだ、はい、やり返さないの。やり返さない。呂布さん、呂布さん、いや、もう最強なんでしょ。もうこんな感じだから。あいつも呂布さん、呂布さん勝手に私イケメンを想像してる。わかるわかるわかる。朝鮮さんはどうなっちゃうの。朝鮮さんまたなんかのらりくらりやってそうじゃないか。確かに確かに。で、先ほど曹操、呂布倒しましたね、で、呂布は董卓倒しましたね、ってことは、董卓のそばに王がいましたね。そうだよね。そしたら曹操、その後、帝の側近になるんですよ。私に任せてください。全部、全部私に任せてください。自分はトップに立たないけど乗っ取りね、裏で操る、みたいなね。で、ここで面白くない人物出てきますよね。正解でございます。まーちゃん正解。いいね、乗ってきたね。乗ってきた、乗ってきた。張飛さんだっけ。
張飛さん、はい、どうなっちゃったの。いや、ちまった人はもうしょうがねえなって劉備は許しちゃう。俺たち兄弟だ。そうそう、兄弟だから。あれなの、これ優しいんだよ。よくあるよみたいな。勘、うん、激横だから。そうだよ。で、先ほど炎術さんのいとこに炎翔さんいるって話しましたね、うん、スーパーエリート、うん、炎翔と劉備が、まあ、共闘しようとした矢先、うん、そうそうね、敏感なのみたいな、鋭いってんなみたいな。そう、もういち早く敏感にこうピッとなんかやってるな、うん、俺のこと気に食わねえだろうなっていう感とね。そしたら、そうそう、劉備の方に攻め込みますよね。あ、先に、そう、先に手を組もうとした矢先、うわ、この日に、みたいな、またね。そう、で、ここでなんと劉備、タウン、張飛、今まで一緒だった3人組がバラバラになっちゃう。あ、もう、逃げれば一緒に逃げるんじゃなくて、もう各自各自逃げて、で、カウンさん、生け捕りにされます。ガウさん、怒ってたカウンさんが、そう、怒ってたカウンさん、なんかガウさん不運だね、だから不運戦わされてさ。そうで、カウンさん生け捕りされるんですけど、うん、なぜ生け捕りなのかってところで、先ほどソウソウさん俺能力主義って答えたんですよ。あ、そう、なるほどね。そう、だから部下にしようとすんだ。正解、うん、いいね。喉から手が出るほど欲しいわけよ、うん、で、仲間になると伝える、うん、で、ただカウン断ります。俺たちは劉備と三兄弟だから。そうで、曹操と関さんある約束します。兄者が戻るまで曹操と手を組む、まあ、一時的な仲間に なってくれる、うん、で、曹操は関に何か物を与えれば仲間になってくれるんじゃないかな。で、じゃあそこで曹操が関に与えたものは何でしょう。いきます、うん、金銀財宝、うん、女性、馬、さあどれ。金銀財宝、馬、馬、関とば。いいですね、関とばでございます。両夫さん、両夫さん、かわいさ取られたの。そう、でも、でなんで曹操が関とばを持ってるかっていうと、さっき曹操が両夫を倒したから関とば持ってるよね。関とばあげました。そしたら関大喜び、関とばくれんのまさかのみたいな。で、そしたら、お、心揺らいだじゃないかってなった時に、うん、カウンが一言言います。これで兄者の元に早く戻れる。かっこいいね。すげえ好きじゃん。そう、ね、兄者のこと。そう、ここでそうそうカウンを仲間にするのを諦めます。あ、諦めるんだ。ここで諦めます。なるほど、はい、で、終わり。はい、ここで。あ、いいちょっと難しかったですかね。でも、なんかちょっと面白かった。分かってきました。分かってきました。そう、つながって、なんか結構さ、みんななんか可愛いところあるよね事実とほとんど一緒だから、やっぱ人間味が出てくるのね、これね、うん、これで第3弾面白くなってきたと思います。そうね、ちょっと面白くなってきた、うん、そう、だんだんね、うん、またなんかちょっと入り込めてきてる。そうそう、あの人ね、あの人ね、みたいな感じになってきた。じゃあ次回も楽しみに。はい、次回も楽しみにしててください。はい、はい、サオコーツは一緒に働いてくれる常務生さん募集してます。ちょっとでも気になる方、興味がある方は概要欄のホームページからお問い合わせをください。はい、はい、三国志が面白いと思った方、グッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いいたします。じゃあこうちゃん、はい、締めをお願いします。はい、ではまた来週お会いしましょうバイバーイ。